久しぶりです。もう1ヶ月ぐらい放置してました。今日は中野に来てみました。まだ世界のおじさんたちもいるし、桜も散り出した頃です。レッツラゴあそこのね、お焼き屋さんが超おいしいの。駅前の昨日おすすめはマヨネーズ入りソーセージが超おすすめ。スーパーメイト八段アイスあるとこ、めっちゃでかいね。私子供の時これ食べて、これ全部食べて腹壊しながら帰ってまだ元気だった頃ね、胃が胃がってかまだ子供の時、このエスカレーター独り占め。ここでたまにマニアックな漫画買ったりするの。エログロ系、ガロ系っていうのかな。ガロだね。ガロ。何これ、インスタスポット？ちょっとどこがいい？痛いやん。これこっちから。いや、これここ何ここ？ね、面白いよね。うん、うんこいいな。キュンです。変や。なんかかっこいい、かっこいいんだけど。超おしゃれ。そう、あんたもめちゃめちゃおしゃれに映ってる。後ろが大好きなんだけど。これ、そう。私の彼です。皆さん。温かく見守ってください。逃げんなって。2階子サイババサイババさんもいるのかな。会いたいんだけど、サイババさんどっち、右左サイババ、こっちでサイババ様初めて聞いたんだけど、超有名人だから。マジで3階行ったら会えるかもしれない。絶対嘘だから。財布がこの村に死んだから。ひょっこりはん。へい君、金玉ひょっこりしてるよ。めっちゃいい古着あんじゃん、中野。ねミーちゃん。え、耳つけたミニちゃんなんじゃない。え、かわいいね。かわいい。別として、え、かわいい、かわいい。どうしようか、お花やんだよな。こっちのがいい。どっちのがいい。あ、黄色、黄色、黄色のが似合う。あなた黄色っぽいやん。いつもだって茶色ばっかさ、こういうほら、うんこ色ばっかさ。うんこ色言うな、うんこの。これおしっこ。しっこじゃねえよ。マウイの方が嫌だわ。なんでよ、マウイ超かわいいじゃん。あなたの好きなもの買いな。お、かっこいい。似合うかな。やっぱマウイだよ。どっちがいいと思う。いや、あんたの好きな方選びって。え、こっち珍しいね。
似合うかな、どうだと思う。ねえ、鏡見ろって言ってんの。もう一回言う。マウイはやめたよ、こっちにするわ。ほら、フリーダム。フリーダムにするわ。これ買う。領収書ください。はい、フリーダムも買ったし、もう今日はここで泣くのは帰ろうと思います。皆さん、じゃあ、最近ファンティア始めたんで、皆さん見てみてください。うちのちょっと HH 画像が見れます。じゃあ、バイバーイ。